皆さんおはようございます。健康キャリア実践家の池田咲です。今日は10月の19日木曜日です。この番組はヨガインストラクターでありキャリアコンサルタントでもある私池田咲が自分で自分の心と体のご機嫌を取りながらワークアズライフを実現するための考えや知恵をシェアする番組です。はい、もう前半からカミカミですけども、私のチャンネルですね、まだまだ、定まってはないんですけども、やっぱり自分の、心と体の健康を自分でケアしながらですね、仕事を楽しくするというのがテーマで、いろいろお話をしています。ところで、今日ですね喋りたいのは、もうここ数日間ですねずっと頭の中でモヤモヤしていた、私の悩みというか気づきというか、そんな話をしたいと思います。ここ最近1週間ですね、私はですね今やっている、財団での事務局での仕事で、結構ですね外の方とたくさん関わる機会が多かったです。この数年ほとんど人と話しっぱなしの1週間を過ごすっていうことそういえばしてなかったなと思うので、人と話せば話すほどですね、いろんな気づきがありました。で、一つ気づきというか自分の反省というか、私ここ直したいなってすごい感じてしまったのがですね、気づけたからよかったんですよ、よかったんですが、もう本当に話したいこととか意見とかアイディアが浮かんでくると、もう私、結構ですねマシンガントークしちゃうなっていう気がしました。あと間が待てない。このラジオの番組、ラジオというかポッドキャストは結構意図的にゆっくりこれでも喋ってるんですね。皆さんにはどんな風に聞こえるかわからないんですけども、私普段もっと喋るとき早くって、その間が嫌いで、間の時間をもったいないって思ってしまって、でも息継ぎする時間がないぐらいペラペラ喋るんですよ。でも実は私って友達とかと会ったりしてても、自分がずっと喋る側になることってほとんどなくて、割と聞く側な人間かなって私思うんですよ。1対1だとまた別なんですけど、特にグループになった途端、私本当にあんまり自分のことって聞かれない限り喋らない、特に女の子のグループ、女子友達と遊ぶ時って特にそうですね。男の子の友達と遊ぶ時ってもうちょっとディスカッション気味になるので、そういうところはスイッチが入っちゃって、私もいろんな意見をわーって言ったりするんですけど、基本は聞き手なのかなって認識はしてるんですが、今回仕事で、アートの世界を極めてる方々とお話をすることが多くて、その方々ってやっぱりこう普段言葉にして何か自分の考えを伝えたりとか心情を伝えるっていうことよりも、きっと絵にその自分の考えや気づき、心情の部分をですね描くことによってコミュニケーションを取ってる方なのかなっていうふうに思うんですね。それが全員が全員ではないですよ、ただ傾向としてそういうところがあるとは思うんですけども、やっぱりなので、こう何か質問した時にそれを言語化するってことを、普段ももちろんしてないのかもしれないし、するのがそもそも苦手っていうふうに思ってる方もいるかもしれない中で、こう話のテンポっていうのがやっぱり普段こうプレゼンばっかりしているような人とか、こうビジネスで外にこう伝えたりとか理解してもらう説得するっていうことを普段の仕事でしている人と比べると、やっぱこう話すペースとか言葉が出てくる間とかが違うんですよ。で、私久しぶりにそういう間がある方々と話す機会があって、こうぐっと言葉がもう本当に出てきてるけど、ぐっとこらえて、その相手が伝えたいことを頭の中で整理して言葉に出てくるまでの時間を私からしたら我慢になっちゃうんですよ。我慢して聞くっていうことをですね何度も何度も経験しました。でもこの我慢ができなくてスイッチが入っちゃうと、それってこういうことですか、こういうことですかってついつい言っちゃって、また私喋りすぎた、相手のこと聞きたかったのにまたこうかこうかってこう当てるように
なんかこう心理ゲームみたいな、相手が思ってることってこういうことですかみたいな感じで、相手の考えてる時間をですね、考える時間を与えずにその正解を探すみたいな癖がすごい出たなっていうふうに思っています。皆さんは普段こう人と話すときに相手の間だったり相手のテンポに合わせて喋るってことを意識されますかね。そう、これってだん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 こうやっぱり喋り方って人ってどんどん出来上がってくるし、意識しないとそういう喋り方にはならないと思うんですよね。相手に合わせる喋り方ができなくなってくるなっていうのは、まあ、私自身すごい今回反省して、まあ、そういう気づきがあったので、まあ、それはそれで良しとして、これから話す相手のペースにこう合わせてテンポをゆっくりと喋るっていうのを、まあ、私のこう喋り方にしていきたいななんて思っています。そう、口数が多くないのに相手にこうピシッとなんか伝えたいことを伝えられる人ってかっこいいですよね。私それが本当に多分できなくて、今あのペラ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 喋ることによってなんかそれらしいことを言って相手を説得させることは、まあ、得意な方かなとは思うんですけども、こう間を使ったり数少ない言葉で相手が理解しやすいこう話し方で、あのそれこそ話すペースで相手が理解しやすいペースで喋るっていうのが私は苦手なので、まあ、皆さんも普段まあ喋る自分のペースとか間とかって意識することなかなかないとは思うんですけど、今日もし誰かと喋る時があったら、私の今喋ってるペースは相手に合わせて喋れてるかなとか、自分本位でペラペラ喋ってないかなとか、まあ、逆にゆっくり喋る方っていうのは、その早く普段喋る方に対しては結構我慢させることにもなるんですよ。正直あのペラペラ喋りたい人からするとその間がすごくこうもどかしい感じになったりもするから、もし意図的にゆっくりしてるわけじゃなくて、別に早く喋れるけど結構ゆっくりになっちゃうっていう方は、ちょっと早めに喋ってみて、相手がその理解しやすい、ストレスなく聞きやすいペースで喋ってみようかなとか、そのちょっと喋るっていうことに意識を向けてみると、また新しい発見があるのではないかなと思います。なので私はちょっとこれからですね、ゆっくり喋る、今もこれでもちょっとゆっくり喋ってるんだけども、どうですかね、ゆっくり喋れてるんですかね。もう少し間を聞かせながら、あのゆったりと時間にもこう余裕のある感じで喋っていきたいなと思っています。はい、ということで今日もここまでお聞きくださいましてありがとうございました。もしこのチャンネルですね、少しでも面白いな、いいなと思ったら、いいねボタンと、チャンネル登録よろしくお願いいたします。こちらの番組ですね、今年年内までに1000人ぐらいの登録になればいいななんて思っていますので、ご協力をお願いいたします。はい、では今日も一日頑張りましょう。池田咲でした。